客目は煙突町のプペルです。絵本煙突町のプペルが映画化されたのは2020年です。この本の作者の西野明弘さんによりテーマソングがプロデュースされました。絵本を読むような気持ちで聴いてください。煙突町は煙突だらけ。そこかしこから煙が上がり、頭の上はもくもく。黒い煙に覆われた煙突町に住む人は青い空を知りません。輝く空を、輝く星を知りません。ある日、煙の中から落ちてきた赤い心臓はゴミ山へ。どくどく暴れる心臓にゴミがあれこれくっついて、ついに生まれたゴミ人間、とっても汚いゴミ人間。